こんにちは、田村です。今回なんですけど、法事をする意味についてお話をしていきたいと思います。まあ、日本では仏教でお葬式を行って、その後四十九日法要、一周忌法要、三回忌法要、七回忌法要、十三回忌法要というふうに何度も何度も法事を行います。まあ正直ですね、お葬式とかお通夜だけならともかく、なんでそんなに何度も何度も何年もかけて法事を行うんだろうと、正直そう思ってる方って多いと思います。まあ中には面倒くさいと思う方もいると思います。今回はそんな疑問に対してお答えをしていきたいと思います。今回のお話のアウトラインですが、一つ目が法事をする意味は何なのか、二つ目は法事はしなくてはいけないものなのか、三つ目は法事が面倒くさいというあなたに伝えたいこと、というような形でお話を進めていきたいと思います。まず一番最初ですね、法事をする意味についてお話ししていきたいと思います。法事をする意味なんですけれども、これは主に3つあると僕は考えています。1つ目が個人のため、2つ目が人間関係の確認、3つ目が悲しむ場所という意味合いです。1つ目の個人のためというのは、これはまさに宗教的な観点です。以前魂についての動画も撮って載せておりますので、そちら概要欄に URL を載せておきますので、ぜひ見ていただきたいんですが、魂というのは生まれ変わるものです。葬儀というのは個人の魂がいいところに生まれ変わってもらうために供養をする場所です。法事も同じです。亡くなった方の魂が次にいい場所に生まれ変わっていただくために供養をする場所です。まあただちょっと理屈っぽいことを言うと、個人がどのタイミングで生まれ変わるのかっていうのはなかなか難しいところがありますよね。まあ何年経っても法事を何回も行うということは、もうもしかしたら個人が生まれ変わってしまっているにもかかわらず、個人がいいところに生まれ変わってもらうように法事を行うということになってしまうかもしれません。まあこれはちょっと理屈としては変なわけですよ。まあですので、法事というのは個人がいいところに生まれ変わっていただくということだけではなく、もし生まれ変わっていたとしても、生まれ変わった後の人生も平和に幸せに暮らしていただけるように供養をする場所、そんな形で捉えていただければいいんじゃないかなと思います。そういう思いを実現する場が法事ということですね。まずこれが一つ目です。二つ目が人間関係の確認です。法事というのは親戚や個人と近しい人、仲の良かった人などを呼んで行います。まあ、現代社会は結構忙しい社会なので、なかなかそういう人たちが一つの場所に集まってワイワイガヤガヤお話しするという機会っていうのはあまりないと思います。まあ法事に限らずなんですけど、まあ冠婚葬祭ですよね、そういったものがなければなかなか集まらないですよね。だから普段はなかなか顔を合わせない人が、まあ、一度に集まって、まあ、コミュニケーションを取る、人間関係を確認する、こういう意味も法事では大きくあると思います。まあ、正直ですね、今の時代は SNS だ、 Facebook とか Instagram でつながることもできますし、 LINE を使えばビデオ通話が簡単にできてしまいます。だからある意味では離れていても、そういったネットを使えばしっかりとですねコミュニケーションを取ることは可能です。ただそれでも実際に会って顔を合わせて近くで話し合うというのはですね、非常に大きな意味があります。ネットだけでは実現できない大きな意味があります。まあ、これは言わなくても結構わかると思うんですけど、やっぱり実際に会ってお話しすると全然違いますよね。電話で話すだけ、テレビ電話をするだけとは違うと思うんですよ。まあ、兄弟は他人の始まりと言いますが、何年も会っていないとせっかく縁があったのにその縁がなくなってしまうんですよね。やっぱりほら、もともと仲の良かった友達も10年も20年も会わないと結構疎遠になっちゃうじゃないですか。昔は気軽にお願いできていたことも、やっぱりその会ってないからお願いできないとかお話できないってことはあると思うんですね。まあ、どれだけ近親者であってもそれは同じだと思います。まあ、そういう意味で何年かに一度みんなが集まってお話をする、人間関係の確認をする、これは法事の意味として、まあ、一つ大きくあると思います。3つ目ですが、これは悲しむ場所ですね。法事を行うことで大切な人が亡くなった悲しみとしっかりと向かい合うことができます。悲しむ場所というのは正直ですね、普段の生活ではあまりないと思うんですよ。例えばいくら大切な人を亡くしたからといって毎日毎日泣いてばかりだと周りの人が離れていってしまうと思いませんか。またいつまでもあの時ああしていればとか、そういう後ろ向きな考えだと正直ですね、実生活に悪い影響を及ぼしてしまうと思います。しかし法事というのは悲しんでもいい場所なんです。悲しむ場なんです。別に法事で涙を流しても全然恥ずかしいことではありません。現代社会はやっぱり合理的というか忙しい社会ですから、
悲しみに向き合う時間というのがあまりないですし、いつまでも悲しんでいてはダメだよという風潮も、まあ、正直あると思います。しかしですね、悲しむのはやっぱ悲しいんですよ。そして悲しむ時間や悲しむ場所が人間は欲しいんです。ですので法事を行うことでしっかりと気持ちに整理をつけて悲しみと向かい合いましょう。悲しいこととしっかり向かい合うことで解決する心の問題もあると思います。ましてやそういった心の問題こそが宗教が一番大きな力になれる場所だと僕は思っています。だから法事でしっかりと悲しみと向き合ってください。ただですね、やっぱりそうは言っても忙しいんだよと、そういう人は多いと思います。そこで法事はしなくてはいけないのかという疑問も湧いてくるでしょう。これがあの全体のテーマでいう2つ目ですね。ここからはそれについてお話をしていきたいと思います。法事はしなければいけないものなのか、お坊さんの立場から言えばですよ、法事ははいしてくださいと言わざるを得ません。ただし批判を覚悟で利害関係なしで言うと、正直ですね、法事はしたくなければしなくても OK です。なぜならば法事というのはいやいや行っても仕方ないものだからです。今の社会というのはとても忙しい社会です。それは僕も会社員をしていたから非常によくわかります。というかお坊さんになっても忙しいです。それに忙しいだけじゃなくて、物理的に遠くに住んでいる親戚が多いというのもまた事実だと思います。まあ、うちのお団家さんでも、まあ、イギリスに住んでいたりアメリカに住んでいたりフィリピンに行っちゃったり、そういう人が多いです。国際結婚なんかも結構一般的になってきましたよね。僕自身会社員時代は転勤族だったので四国にいたことがあります。法事のために法事のある群馬県に四国から向かうというのはやはり結構骨の折れることでした。また法事を主催する側としては、やっぱりその参列者に対してお返しするものとかお食事の準備とか結構忙しいと思います。忙しい中にさらにそういったイベントで忙しいというのが重なっちゃうと、もうどうしようもないっていう場面もあるんじゃないでしょうか。まあ法事っていうのは地域性がすごく大きいものなんですけれども、やっぱり地域によってはまあ考えが古いという言えばいいんですかね、まあ、女性にばっかり負担をかけてしまうっていう地域もあるみたいですね。だからそういう地域だと、なんで女性ばっかりこんなに負担を強いられるのと、そういう方も多いみたいですね。またちょっとこっちも正直言うんですけど、まあ個人亡くなった方がいい人だったらともかく、まあ、いわゆる言い方悪いんですけど嫌なやつだったら、まあ、正直法事なんかしたくないって思う方も多いと思います。極端な話ですが、虐待を受けて育った子供、その子供が大人になって虐待をしていた親の葬儀や法事をしなさいと、過去のことを全て水に流して親なんだから親なんだからと、その一点張りで法事も葬儀もしっかりしなさいと、何年経っても法事をしなさいと、そんなことは僕には言えません。忙しさや距離的な問題、まあ、虐待まではいかないまでも、まあ、個人と仲が悪かったとか、個人があんまりいい人ではなかったとか、いろんな問題があると思います。だから法事をしたくないという気持ちが芽生えてしまうシチュエーションも全然あると思いますし、それは全然間違ってません。そういう嫌なネガティブな気持ちを押し殺して、いやいやお寺に来ていやいや法事を行うくらいだったら、僕は最初から法事なんてしなくていいと思ってます。まあこれは僕個人の考えです。ただやっぱりたくさんの法事を今までしてきましたけれども、中にはですね、親族が集まって嫌だから帰るって、法事が始まる前に帰っちゃった人もいるんですよ。これもう法事お経を読む側としては相当やりづらいですよ。別に法事をしなくても罰は当たりません。いや、むしろ法事するとか言ってお寺に来ておいて、それで帰った方がやっぱそれは良くないと思います。法事より優先しなければいけないこともまあ中にはあると思います。だからいやいややるくらいだったら法事はしない方がいいです。しないでください。ただですね、もしそれでも法事をしたいという気持ちが少しでもあるのであれば、亡くなった方のために何かできることがないかと考える気持ちがあれば、そんな気持ちがあればぜひ法事をしてみてください。お寺のお坊さんが信頼できると思う方であれば、お寺のお坊さんに電話して相談してみてください。忙しい中でもしっかりと手間暇をかけて亡くなった方のためを思って法事をしてあげる、この功徳はとても大きいものだと僕は思っています。他人の法事をしっかりしてあげられる人というのは、その自分が亡くなった時もきっと周りにちゃんと葬儀もしてもらえるし、法事もしてもらえると思います。まあ正直ですね、自分が死んだ後のことなんてどうでもいいっていう考えもまあ十分理解できます。ただ人間っていうのはまあ動物なんですけど、単なる動物じゃないはずです。いかに気高く誇り高く生きるのか、そういったこともですね、まあ、正直重要だと思います。
自分が死んだらあとは野となれ山となれではちょっと困るなっていうのも、まあ、正直あります。法事をしなくても全然生活はできますよ。ただ個人の弔いをしっかり法事という形でもしてあげられる人というのは立派な人だなと個人的には思います。それは、まあ、お坊さんとしてではなく一人の人間として思います。亡くなった個人がもし嫌な人であったとしてもやっぱりその人のために法事ができるという人はしっかりと宗教的な功徳も積むことができます。やっぱり嫌な人のために法事をするっていうのはすごいことだと思いますよ。もしそれができるのであれば僕はその人を尊敬します。とても心が広い気高い人だと僕は思います。まあ、もちろん全部綺麗事だけで済ませられる話ではないと思います。だから法事は強制はできません。ただ少しでも気持ちがあればぜひ法事をしてみてください。法事というのはやっぱりお坊さんがいてお経をあげないと、まあ、ある程度ちゃんとした形にはならないと思いますのでぜひぜひ検討はしてみる価値があると思います。最後3つ目なんですけれども法事がめんどくさいという方のためにちょっとだけお話をしておきたいと思います。まあ、先ほどまでも申し上げましたけれども法事は別にやらなくても OK なんですよ。めんどくさいっていう気持ちも正直わかります。忙しいですからね。ただ法事をすることで他人の死と向き合うことができてそれはイコール自分の死とも向き合うことができるということなんですね。例えば遠くの国、例えばアフリカとか、まあ、遠くの南極とかで人がたくさん亡くなったとしてもあまり実感は湧かないと思います。ただ今まで一緒にいた人、まあ、同僚でも家族でも、もしそういう方が亡くなってしまった、そういう人たちの死としっかりと向き合っていくことでその人の死に対してだけではなく自分の死とも向き合うことができます。自分の死に対して心の準備ができます。誰でもやっぱり最後は死にますからそういった自分の死と向き合っておくというのは非常に重要なことです。俺は死んでも平気だぜ、俺はいつも後悔がないように生きてるという人でも例えばあなたはがんです、2ヶ月後に死にますと宣告されたらやっぱりあれもやってないこれもやってないまだ時間が足りないと思うものなんですね。でもまあ、そういった状況っていうのは絶対起こるものなんですけれどもそれでもしっかりと普段から自分の死に向き合っていくことで必ずですね心の準備というのは少しずつでもできてきます。それはとても意味のあることだと思います。また何回も法事というものを行うのはですね仏教だけでは実はないんですね。例えばキリスト教にも追悼ミサという習慣があります。まあ、いわゆるこれは年会期法要にあたるものですね。まあ、葬儀を行った後もキリスト教式の葬儀を行った後もやっぱり毎年毎年、まあ、それはまあ人によるんですけれども何回も何回も法要を行うというものです。神道も同様です。またそういった宗教は置いておいて例えば多くの人が亡くなった事故などでは慰霊法要というものが毎年行われるじゃないですか。これは日本だけじゃなくて世界中で同じことだと思います。大きな例えばテロとかあとは事件などが起こって人が亡くなったら毎年毎年慰霊式典というものがあると思います。誰かが亡くなったらそれに対して向き合うために何度も集まる何度も法要を行うというのは、まあ、これは自然なことなんですね。これは別にお寺とかお坊さんだけの話じゃないんです。だから法事がめんどくさいからやりたくないっていう気持ちもすごいわかりますしやりたくなければやらないで OK です。ただ亡くなった方に対して思いを向けるというのは別に葬儀のお通夜の1回だけじゃなくてその後何回してもいいんだとそして何回も行われるのが自然なんだということはぜひ頭の片隅に置いておいてください。少なくともそういった、まあ、ある意味公平というか中立というか正しい認識を持った上でそれでも法事を行わないというのと最初から例えば法事なんていうのはお寺のお金儲けだとそういうふうに思った上で法事をしないのでは全然意味合いが違ってくると思うんですね。まあ、正直例えばそのお寺が嫌いだから法事をしないというのもまあそれはありです。それはもうお坊さんの責任です。ただその個人を偲んでみんなで集まって亡くなった方が好きだったものとか好きだった映画とかを見ながら悲しむ場っていうのがあっても僕はいいと思います。まあお坊さんの立場で言うとしっかりとお寺を使って法事をしていただくのがいいんじゃないかなとは思います。やはりお寺でしかお経でしか仏教でしかできないことというのはあります。ですので法事はしっかりやっておいた方がいいというのはあるんですけれどもいろんな事情があるというのもか分かります。だからもし法事をしたくなければしなくても OK ですが少なくともそこにある背景とかそういったものはですねしっかり理解してほしいと思いまして今回このような動画を撮らせていただきました。まあ、ちょっと途中ですねもしかしたら変なところから批判をいただく場面もあるような発言をしてしまったかもしれないですけれどもこれはやはり僕の正直な気持ちです。最後まで見ていただいてありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。